これが車の生産ラインそうですトヨタでは1年間200500万台しかも1台の車はおよそ3万点もの部品を使って作るのでこんなに長いラインが何十本も必要なのですそして私たちが作る車は何十万種類にもなるのです でも、どうして何十万種類もの車を作るの色や形お客様の好みがいろいろだからですそのためにはいろいろな種類の車が必要ですそんなにたくさんの種類の車前もって作って全国の販売店に並べておくの もし仮にこのように全種類の車を並べても時には売れ残ったりあるいは売り切れてしまったりすることがありますそれに全国にこんなに広い場所を用意することはとてもできませんじゃあどうしてるの私たちはお客様から車の注文を受けると。 すぐに生産の計画を立ててなるべく短い時間で作り上げお客様にお届けするようにしています注文を受けてから、どうやって短い時間で作るのそのために私たちはさまざまな工夫をしていますその考え方をジャストインタイムと呼んでいますジャストインタイム どんな種類の車でも注文をいただいてからすぐに生産に取り掛かり短い時間で完成させる仕組みのことです注文に従って1台1台違う種類の車をすぐに作り始めますその車をなるべく早く完成させるために組み立てラインには全ての種類の部品を少しずつ用意し設備や作業をする人は どんなな種類の車が来てても対応できるようになっていますだから流れるように作れるわけなのですうんーそれで一台一台違う種類の車でも早く作れるんだねでも実際の車の工場は工程も長いし作業も複雑なのでいろいろと工夫が必要なのです <music> じゃあ工場ではどうしているのはい どんな車を作るかの指示はボディを作る工場の最初の工程にだけ出します車は流れるようにボディ工場から塗装工場を通り組み立て工場に入っていきます組み立て工場では車1台1台に取り付ける部品を示す表がついてきますこの表を見ながらその車に合った部品を選び取り付けていくのですでも部品は少しずつしか用意してないんでしょ だったらすぐになくなるんじゃないの大丈夫です組み立て工場では全ての部品に看板と呼ばれるカードが付いています部品を使うとその部品を作っている工場に看板を持って取りに行きます部品工場には全ての種類の部品が少しずつ用意してあるのですぐに引き取ることができます そして使った部品と同じ数だけの部品をこまめに補充していくのですじゃあその部品工場では引き取られた後どうするのやっぱりなくなってしまうよねそれも大丈夫部品工場でも引き取られた部品を同じ数だけ作り素早く補充していきますそのために流れ作業で組み立てたり 少しずつでも違う種類の部品を必要な数だけ作れるように工夫しているのですそして部品工場でも使った部品や材料をさらに前の工場に取りに行きます全部の部のの品をこうししてて作ったりり運んだりしているのそうですいろいろな部品の工場が歯車が噛み合うように繋がって必要な部品だけを 必要な数だけ作り運ぶというわけですそれじゃあどこかで機械が壊れたり部品の中に不良品が混ざっていったら次々に影響が出て大変じゃないのその通りですジャストインタイムを実現するためにはそれぞれの工場でスムーズに生産を行い良い部品だけを次の工場に送らなければなりませんもし設備や部品に異常があったら 自動的にラインが止まりアンドンと呼ばれる表示板と音でみんなに知らせます私たちはこれを人間のついた自動化と呼んでいますこうすれば良い部品だけが次の工場に送られるので完全な車だけが作られるというわけですトヨタならではの車の作り方は どうやって出来上がってきたのそれは私たちの数十年にわたる歴史の中でお客様が求めている車をより短い時間でしかも間違いなく作れるように一人一人が小さな改善を積み重ねてきた結果です車の工場っていろいろなところでいつも改善をしているんだね工場も進化してるんだそうです 新しい技術や機械もどんどんん取り入れていますそしてそれらにも毎日少しずつ改善を加え私たちはお客様に満足していただけるよう常に努力し続けています